レイトレーシング機能っていうのがね、アップデートで加わったんですけど、どう？これ変わった？なんかね、ちょっと重いね。なんか重くなる気がする。なんか読み込みが遅くなるから、もしかしてちょっと PS5 版と、PC 版と、Xbox なんとかっていうのに加わってるらしいんだけど、ちょっと重いな。なんか重い。なんか重いな。綺麗になってるのかな？綺麗になってるっぽいんだけど、重いのかな？まあ、そういう時は家に帰ってみた方がわかりやすいか。まあ、そもそも何かっていうと、まあ、要するにちょっとなんだ、リアルな光の反射とかさ、まあ、影をね、再現することができて、まあ、カメラで撮影されたのと似たような、まあ、実写なんかこれみたいな、この影とか光。なんかみたいな、感じになるっていうことなんですよ。すごい簡単に言うと。変わったのか、これ。変わったかねえな。もともと綺麗だからな、エルデンリングって別に。こう光とか変わってんのかな。あ、でもなんかちょっとこう、びっくりした。顔の陰影がこうついたような気がしなくもないな。気のせいかな。どうなんだろう、これ。でもちょっと重いから、俺は撮影はレイトレーシングでやらんかな。これなんかパフォーマンスっていうよりはどっちかというと画質重視になるらしいから、対人戦とかやる人には多分向いてないかもね。まったりと一人で綺麗な景色を撮りたいとか、冒険したいみたいな人に向いてんのかなっていう気がするな。なんとなくだけど。あ、でもやっぱり暗がり入るとちょっと変わった感じするな。なんか暗がり入ると顔にこう、光の当たり具合とかがなんか変わった気がする。気のせいかな。俺気のせいな時あるからな。ああ、勇気を。どうした？ あれ、これあれじゃね？侵入してくるやつじゃね？円卓で。まあ、一応言っとくか。マルチプレイグループ合言葉 YNS というものを作ってます。よかったら入ってください。こういう感じのね、円付きのメッセージが見れます。あれは読んだ、多分前回。はい。あれ、これは初めて見るな。この先ボスがいる。いないだろ、ボス。まあ、ボスみたいなもんだけど、これ。はい。ということでね、今日は、落とし子の星々というね、この武器を、前回、アステールの、何でしたっけ？アステールのデカブツを倒したんで、もらったんで、これをやっていきたいと思います。初めて使うんですけど、戦技がね、強そうなんで、まずはこの、犬を倒していきたい。所存です。はい。所存は犬です。ここは大丈夫っしょ。戦技！星々の！やばいっす！星々のやばいっす！待て待て、ここで死ぬわけにいかないぞ！にゅー！来たばっかなんだよね、ここに。わかるかな？お前、俺のこの気持ちが。マジで許され。戦技、星雲を決めてる。見てろよ、クソ犬。気づいたか？こっち来た瞬間が終わりだぞ。来たら終わりだぞ。戦技、星雲！戦機！あんま入んねえな、魔法だからか？いてててほい！戦機！星熊！戦機！星熊！加賀の戦機！星熊！はい、余裕っす、余裕っす。おっと？なんだなんだ、これは岩の向こうから攻撃を。お互い、星熊対狼の、なんかよくわかんない、ハマり？戦機、星熊！星熊の連打！危ない！危ない！バッ！戦技、星雲！岩の向こうからの巻き！戦技、星雲！戦技、星雲！あれ！はい、岩の向こうからの巻き！戦技、星雲！岩の向こうからの巻き！どこ行った？来ました！戦技！星雲！やばい！負けられない！ここで！あばい！こっち来た！あぶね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 ！一旦落ち着こう！一旦落ち着こう！一旦落ち着こう！ここで戦技星5を出していく？多分引っかかるぞ！引っかかったー！来ましたね。戦技星5、これです。戦技星5。岩の向こうからの巻き。強すぎる。マジ最強ですわ。これ皆さん、これちょっとやってみてください。戦技星5、岩の向こうからの巻き。これ何？これ
この先強敵に注意しよう。分かっとる、ありがとう。なんとかなったよ。だがここにもなぜか、これメンバーのメッセージではないです。ないです。さよなら。なんかヒヨヒヨいない？明らかにヒヨヒヨの音がするんだが。こっちの裏側かな？なんか音しない？え、なんか、なんか、こう、みたいな音するけど。お、これは、お前かい？お前かい？ええわ、もうお前。そっち行くとあれだ。なんかあれがいるもん、結晶日とか。なんか、みたいなさ、いびきみたいな音聞こえるんだけど、怖いわ。で、それはいいとして、あ、ちなみにレイトレーシングやめました。はい。カクカクするから、やりづれえなと思って、普通に。普通にやりづれえなと思って。強いね。うん、星雲強いですね、なかなかね。期待しなな。まあいいんじゃない？ここ何しに来るとこなの？勇気はまだか。18もついてる、すごいな。お！勇気の予感、よくわかったな。だが俺がここで星雲、岩の向こうからの薪を使うとは思わなかっただろう。新技だ。皆に新技を披露していく。これが実況者たるね。やはり勇気か。3箇所に書けば当たる気がするな。どれかしらに。よし、風浪に来たぞ。これでもうここはこの大陸は制したと言っても過言ではないんじゃないか。この風浪を倒せば。メンバーメッセージはないから珍しく、メンバーのこの死因を見ておきますか。お、どうしたどうした。おー、めっちゃ受けてる、おーい、なんだ全然思い出せない。ああ、でも1個あったな、読んどくか。これがなんかヒントかもしれんからな。この先誘い出しが有効だ。しかしこの先崖に注意しろ。おお、お、これは神肌萩のアイスビーム系じゃないか。強いんかな。風呂の中に入りますか。はい。え、倒せる俺。俺ちなみにかがり火戻ってないですね。カニだけ食っとくか。行きましょう。まあ、いきなり出てくるはずだから、いきなり使っていく。星雲！はい！星雲！はい、星雲！わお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 、やばいやばいやばい。こいつ強いやつじゃなかったっけ？なんかここでハメ技が使えるって俺聞いたんだけど、どうやってんの？やり方知らないんだけど。やり方があるらしい、ハメ技の。俺はやり方を知らない、ここのハメ技。え、これ？嘘、これ？これじゃないっすよね。まさかと思いますけど。星雲？はい！星雲！そんなことあんの？そんなことあんの？ここで落下死とか。風浪で。もう一回やっていこう。あれ、気をつけないと落下死しちゃうんだね。多分ね。星雲。星雲なんかさ、ちょっと遠くに行っちゃうから。当たるときと当たらないときがあるんだね。で、ここで、ちょ、やり方が違うのかな、これ。やばい。多分やり方があるな、これ。強っ！嘘でしょ？超強いんだけど。どうやってはめるの？はめ方がわからない、俺は。やったことがないから、まともに。まあ、岩は強いね。こっち側から来たときにはま、あ、絶対でもここではまるんだな。だから星雲で、あんまり前出すぎないようにして、こうやって星雲を当てていく先端を。あ、いいね。はい、星雲入ってる。抜けちゃうとやばいんじゃないこれ。あ、危ない危ない危ない、落ちる。これこっち側まずいんじゃないの。危ない。あ、でもはまるね。あ、岩という岩全部にはまるのかなこいつ。あ、はまってるね。結構はまるんだから。星雲、なんか星雲なんかあんま多段ヒットしないのかな。一回しか当たらない感じ。乗ってきたー。もうこれでいい気がするんですが。いいねー、アイスビーム。おお、よけたよけた。わお、こっち来るじゃん。怖い。危ない。やばいじゃんこれ。怖い。射角が合わないんだな。アイスビーム入るね。アイスビームが強すぎないか。アイスビーム、俺一周目確かね、ジャンプ攻撃ではめたんですよ。ジャンプ攻撃ではまるんですよこいつ。危ない。あ、
いやー、嘘しよ、そんなことやってくんの。ズルズルズル、それそれズルだから、ダメダメ。あー、乗ってきた乗ってきた、乗ってきましたよ皆さん、乗ってきますよこれ。普通に乗ってくるパターンありますよこれ。危ないっす、乗ってくると時もありますよこれ。やっぱりやっぱり乗ってこないって噂でしたけど、乗ってきますよ普通に。歩いてきてますよ岩の上。あー、ほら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 、やばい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 、丹田お腹の真ん中を刺してくる。危ないっすよこれ普通に。危ないっすよ、ほらほら乗ってくるよ、普通に乗ってくるよ。乗ってこないことないよ、乗ってこなくなることないよ。乗ってきちゃってるよ。あ、これハマるんじゃない、これハマるパターンじゃない。あ、またまた、あそこがいいんだ。乗ってくるよこれ、なんか避けたら、避けたら乗ってくる、避けたら乗ってくるのよ。あ、こうやってね、あ、スポンってハマってくるよ。危ないですよこれ、危ないんですよ。おい、スポン、なんで入らないかな。もう落ちろよそっから、俺さっき落ちたんだぞ。落ちることへの気持ちを分かち合おうぜ一回。これさ、なんかさ、避けるよねここだと。だからここはね、武器を変えてった方がいいと思う。多分俺はね、思った、やっぱりここはね、これだと思う結局のところ。避けられないパターンで行った方がいい。ほらほら、すごいもん、もうすごいもん、乗ってこない、すごい、もうプープー音楽隊一人オーケストラですよ。お、避けられない避けられない避けられない、乗ってくるんだよね、乗ってくる、乗ってきたよ乗ってきたよ乗ってきた、危ないよ。はい、スポンと乗ってくよ。はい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 、はい、ここ射角めっちゃ最高だから、プープーがね最高ですよこれ。もう乗ってくるよ乗ってくる。あー、ブライブがちょっとやられてるな、これ嫌なんだよなこのイベント。ブライブ大丈夫、うわー、ブライブやめよう、よくないから本当に。僕たち友達、星雲来るよそういうことやってると、星雲来るよ、星雲来るよ、いいの、あ、近づいてこないよ、近づいてこないと、これプー行くよ、プー行くよ、これプー行くよ、近づいてこないと。ちょっと入りすぎじゃない、入りすぎじゃない、星雲来るよ、おー、正義星雲、うー、やめようやめよう、もうやめよう、もう終わり、もう終わり、はい終わり終わり、はい、一回ずつで終わり、一回ずつで終わり、もうやらないから。おおおお、いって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 、こいつマジだわ、いやこいつマジだわ、やばい、こいつマジだわ。やるしかないのね、星雲。あんま入らないパターンがあるね。はいはい、星雲入ってる、入ってる、入ってる、でもでも強いな、でも強い、一発の威力が強いぞこいつマジだ。あかっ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 、一回引いた方がいい、うわ来たか、やばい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 、ちょっと上まで連れてってみよう、こうなったら来てる、おお来てる、あかんあかん、あかんぞあかんぞ、やばいやばいやばい、さすがにこっちまで、これ前この穴のこっちまではこれ前、お前も、おお、なるほど、そこでレバーで引っかかるのか、わーお、ええー、こっち来れるの、嘘、ちょっと待って、やばいってやばいって、それそこで前期で届くの、やばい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 、あ、エレベーターの上乗れないんだこいつ、乗れないんだね、エレベーターの上ね、ほらこれ豆っすね、ブライブはエレベーターの上乗れません、はい、これ豆です。乗れる乗れるじゃん乗れるじゃん乗れる乗れる、はい、さよなら星雲、うおー、めっちゃ入ったぞお互い、危ない危ない危ない、倒すしかないな、仕方ない、このラニちゃんの自宅で倒すしかない。星雲、え、どこ行った、下がってるな、星雲ビビリか、星雲、あー、狭い室だと結構入るな、これ狭い室だと結構入りますね、じゃあ戦機、星雲、いてててて、
めっちゃ入る素質剤だと強っ。いてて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